尺八の、音楽っていうのはですね、今この現代では本当いろんなフィールドでですね、尺八というのを 使われるようになったんですけども、その中でも古典本曲と言われるジャンルがございます。すごく定義付け難しいんですけども、大雑把に言ってしまえば、江戸時代まで古武蔵というお坊さんの一派が、いたんですけども、その古武蔵が吹いていた尺八音楽、お坊さんが吹いていた仏教尺八音楽をルーツにしている音楽というふうに、簡単に定義づけられると思うんですけども、この音楽というのは、この古典本曲と言われる音楽がですね、とても何て言いますか、今回のテーマにふさわしいと申しましょうか、間であったりとか、音でない部分というものをですね、非常にこう有機的に、効果的に使っているところがございますので、それについて今日、2点ほど、どういうところでですね、考えながら、意識しながら演奏しているか、どういうところで工夫をしているかということを紹介させていただいて、実演させていただきたいと思っております。これはもう本当に他の尺八古典本曲以外の音楽にもないかなと思われます。とても特徴的な尺八が尺八らしい音楽であるための、特徴かなと思うんですけど、その中でも、いわゆる西洋的な拍子を伴うの、簡単に言うと手拍子が打てない音楽なんですね。まず1点目が。そしてもう一つ目が、手拍子を打てるような、譜面上といいますか、これは拍子があって1拍2拍と数えますという、古典本曲もあります。しかしその中でもしっかりとこうメトロノームを鳴らして演奏ができないんですね。非常にこう速度が自由に動いたりとか伸びたり縮んだりとかっていうことが、当たり前のように行われています。その2点がとても一言で間を取るとか間を伸ばすとか縮んでとかっていうふうに我々の尺八の中では呼んだりしているんですけども、でこの間は一体何なのか、何で必要なのか、何のために置いているのか、何のためにそのあえて無音の部分を作ったり余韻を大事にしたりしているのかっていいますと、こういうように手拍子の打てない音楽ですので、音をどれぐらい伸ばせばいいのかとか、曲全体のスピード感ですね、こうどんどん進んでいった方がいいのか、もっと、ゆったりと伸ばして演奏すればいいのかっていうものが、一切指定されていません。指定されていない中で、その曲全体をなんとなく整えていくために必要なものなんですよね。音符でも休符でもない、第三の要素みたいなものかなと、私自身は思っているんですけども、間が音を伸ばす長さとか全体にこう通底する速度感みたいなのを規定していくんですね。で、これをこう、うまく例え、うまくかどうか分からないですけど、例えますと、音と音をこうベストなタイミングでつなぐ触媒みたいな役割を間というのは果たしているのかなというふうに考えてみました。僕たちが演奏するときに、師匠から言われること、後で皆さんに聞いていただくんですけども、鼓、日本の能楽の鼓っていうのは非常にその西洋音楽的な発想と違って音がある前に掛け声、掛け声がその、表現の中心、音っていうのは湿度にも影響されたり天候に影響されたり、せいぜい4種類ぐらいの音しか出ないんですけども、掛け声を使うので、いろいろ変化をさせられると、結局掛け声の方で表現してるんですよね。でその、ちょっと話がよく道逸れてるんですけれども、その掛け声を、音があってその前に掛け声があって、さらにその前に、皆さんには分からない間を取ってから、歌いの例えば後で安田さんと一緒にやらせていただくんですけど、この文字を聞いたら掛け声をかける、でその掛け声の後に音が来る、実はその掛け声をかけるために、そのある字を、文字を聞いたり、そこでこうためを作って、
準備する。それが一番大事だって。ああ。ですね。普通考えると鼓の音が一番大事なように感じますけども、逆なんです。それを掛け声、さらにその前のものなんですね。そうです、はい。その前のものについて。もちろん専門用語使っても結構ですから。いや難しいですね。難しいですね。うん、そこれも難しいんですよね。そう。でも面白いですよね。お客さんには全く分かんないですね。そうです、ね。はい。むしろ隠さなくして。そうですね。だから現れてきたもの、結果に、その結果がこうなるようにっていう考え方、準備ができていれば。掛け声は自然とかかって、音は自然とそこに置かれる、うん、結果はどうでもいいんです。どうでもいいんですか。逆に言うと、そういうあの教わり方、ここに準備をちゃんとしておけば、あとは多少歌いとずれてもよかったりするので、やっぱり外国に行って一番このみんなが不思議があるのは、その指揮者の何より何で会うんですか、うん、これはもちろんあのそれぞれ相手が何をやってるか、例えば、バイオリニストとかがフルートのパートを実際に吹けるかというとそうはいかないと思うんですけども、我々の場合はあの舞台の稽古ももちろんしてるし、笛の稽古もしてるし、私はこっちに打つんですけど太鼓の稽古もしてる、つまり相手がやることは全部知ってるんですね。だから指揮者が必要なくても、逆にその相手が間違えても分かってしまうで、相手が間違えたところにフォローもできる、だからみんなには聞いてる人には分かんないんです、ね、傷が、うん、相手の傷は全部お互いに修復してしまうまあそういうところが、まあ、日本的というかね、うん、今回、まあ、墨をする作業から見ていただきたいなと思います。実際あの書く作業っていうのは、本当に一瞬、ちょっと寂しいぐらいなんですが、書かない部分の大切さという意味で、今回は、ちょっと口で説明しながら、書いていこうと思います。でここの硯の部分の広いところを、陸と言います。でこの深い部分を海と言います。ここでもう景色ができています。で私はあの書籍には必ず、生きた花を添えるようにしています。昔はあの硯の前に顕鋲、硯の屏風と書いて顕鋲という、道具がありました。それはあの埃をこう防いだり、美しいものを見ながらこう墨をするという、そこにはあの、石のこう模様だとか、あとは、彫刻だとか、そういったものを見ながら書くという、文化がありました。それの、代用品というか見立ての代わりに、こういった、一輪挿しを私はいつも置いています。で今回余白という部分、意味は、余った白の部分を指します。私が大切にしている、普段大切にしている中で、留白、とどめる白と書いて留白という言葉があります。これは中国語で余白のことを指すらしいんですが、生活においても留白というあの言葉が大事かなと思っています。書家さんの中ではこう気合を入れて1枚出したら、さあ頑張るぞつってこう筆を気合を入れて一筆入れる方もいるんですけれども、私としましては普段の生活の中から自然にこう筆を持つことができて、手紙を書くことができて、それが相手に伝えられる。だいたい書道っていうのは、その場にいない人に向けて書く場合が多いです。なので、まあ、こういった花をめでながら、その人のことを思いながら書くと、そこがまあ一番大事なところかなと思っています。で、そうですね、先ほど、まあ、松本さんとかのお話を聞きながら、あ、ここも書道似てる似てると思ったことがあったんですけども、左払い、すごく分かりやすく今書いてみます。気持ちが落ち着いてると、自分のリズムも落ち着きます。
今落ち着いてないんですけど緊張してまず落ち着いた書き方、ここまでが白の部分です。書いてないこの跡が大事。見えてますか？大丈夫ですか？少しこう余裕がない書き方、もう分かりやすいですね。はい、で息が短い書き方、本来は大きい文字を書く場合は肘を上げて、体の目の前で大きな円が書けるように構えてから、大らかに書きます。この一番最後の一本はもう本当に気が短い、手首だけでピッ、もう見てないです。そうするともう、まあ、ちょっと分かりにくいですけど、3本、まあ、書き方、自分の、まあ、状況によって自然と字が変わってきます。では空、無、間をめぐってということですが、恐ろしく難しい。日本の文化芸術の概念、さまざまな、例えば和紙とか、サビとか、花とか、なんかそういう概念はありますが、まあどうにか言葉にはできそうですけれども、この間というのは一番難物ですね。ほとんどエベレスト級でして。ところが、もう一つ難しいのは、言葉で説明すると難しいんだけれども、ここにいらっしゃる皆さんもなんとなく間というのが体としては分かっている。新しいことではなくて、例えば今日パフォーマンスとお話を伺っていると、うんうん、あるあるというところが多いわけです。多分甲さんと松本さんと鈴木さんそれぞれは互いにうんうんと思い合っていたろうと思うんですね。安田さんはそうしたことを言葉にするのが非常に巧みな、さまざまな本を書かれている方ですから、そうそうと思われたと思うんですが、お三人の方はこういうところに、普段は芸術家は孤独なはずですから、それがここに連れてこられて、しかしながら聞いてるとうんうん、あるあると思っていた。しかし何があるのかを言葉で説明するのは難しい。この二重の、非常に言葉で説明するのは難しいんだけれども体としては分かっていることなので、さて座談が一体できるのかというぐらい難しいことですね。そこで互いに今こう見たり聞いたりして、どんなことを感じたかというのを最初に伺って、そこから入っていくということにしたい。松本さん、いかがでしたか？その書とその紙の鼓の話を聞いて。そうですね、あるあるでしたかね。そうですね、特にあるなと思ったのは、その甲子坊さんのおっしゃった準備が全てだと。準備ができていれば出てきたものは、まあ、どうとでもなると、まあそれはそうだよなと。尺八もそうなんですね。吹き音が息を出して音を出す楽器なんですけども、音が出る前に準備をして、もう自分がこれから出す音がありありと頭の中になっていないといい音が出ないんです。なのでその準備を頭の中のイメージというか、これから出す音を強烈にイメージして、理想の音をちゃんと頭の中で鳴らすことの方がはるかに大事だっていう、私は師匠に教わってるんで、その後出たものよりかは、その準備の方が大事というのは、ここもっともっと違うんだ。甲さんの方からも何か感想をお願いしますか？ここで違うと言われると、このチャンネルはちょっと違うかもしれません。思っていただけて、やっぱり共通点があるかなという感じですよね。要するにその師匠の教え方っていうのも、そうやって
すごく曖昧なんですよね。それで同じことをやってるつもりでも今日は違うとかいうこともありますしね。それがその逆に言うとなんかその曖昧なところにその心構えとかいうかそういうことも含めてなんですけど、そこにこの一番我々の気をつけなければならない部分があるとか、そういうのがやっぱり日本のものは共通しているんじゃないでしょうかね。声が出た後、その後っていうのもありますよね。鈴木さんが先ほどその払いというのをなさって、手をこうずっとこう動かして、もう書いてあるんだから、もう読めたらっていうことではスルッとしますよね。で、先ほどのその払いの後がないと一歩にならない。つまり準備があって、その間合いを測っていて、音であるとか声であるとか実際の書という罪が神の前に置かれて、でその後の斬新って言いますか、だからその一連の中に間がある。でそこがあっと分かるんだけれども一体何なのかっていうのが安田さん説明してください。いや僕は間だけは、うん、間というか、間と込みはね、ちょっと僕は微妙に違うような気がしてですね、込みだけは言語化しない方がいいんじゃないかと思っていて、言語化するっていうのは結局その直線的にせざるを得ないじゃないですか、はい、でそれではそうした瞬間に違うものになっちゃう、うん、ような気がするんですよね。そうこれもう少しこう分析して言語化しようとした瞬間にどっか行っちゃうんでしょう。そうですね、分析できないですよね。そうなんですよ。ただ例えば間のようなものでしたら世界中どこでも多分あるはずですね。先ほどのクラシックにおけるこうリズムとかそういう拍とか、だから間のようなものはあるんだけど、今我々がそのどうしようどう考えようって言ってる間というのはおそらくこの列島の中で精妙に発達してきたもので、でそれは別に演奏家芸術家だけではなくて日本人だと生活の中でそれを知らないと実は生きていけない。例えば会話の中で向こうが話し終わったいいタイミングでこちらが話すっていう、まあ今実は5人でその間をこう取りながらやってるんですけど、それは日常的に誰もがこの列島の中ではやってる。まあ、世界中の人はもちろん会話のその間というのをやってますと、ますけれどもややかなり特殊に精妙に発達している。それがまあ例えば時間の間として会話をすることで我々は得得していると。もう一つ空間の間というのもあって、こうやってこう皆さん座ってるけれども横の方との距離っていうのはかなり重要なもので、近づきすぎてはいけないけど離れてるとあこの人なんか私を嫌ってんのかなと思ってしまうわけで、こう微妙な間を取るっていうのは毎日してるわけですよね。これができないと生きていけないし、それこそ出世もできないという、この間というのは全てに現れていて、でだからこう聞いていても分かるけれども、一体そこには本当にその間をいわば表現としてる人はどのように意識化してるんだろうと思って、こう無理して話をしてるわけですね。今の話で日本語の会話に特徴のものに共和というのがあるって言われてまして、共に話すという共和っていう、例えばある人が東京に地震があって、いや今日の地震ねって言ったら最後まで言われても他の人がいや大きかったよねっていう、2人で会話を鳴らせて初めて成立する、うん、実はほぼ日本語にしかない、うん、能の歌いってよくあるんですよ、うん、シテと脇がこう2人で会話を成り立つ、シェイクスピアを分析したらないんですよ一つも、うん、最後まで言い終わってから次の人は言い終わるんですね。能の歌いは最初に言い終わらないうちに次の人は言うっていう、でこれと最後のところが重なるだんだん重なってきて、うん、最後は自由体って言って並んでる人たちに引き継がれる。でそれを
重なっていくのをさらにまたお囃子が重ねていくっていうのがあってですね、すごく日本的な会話の特徴が多分その今おっしゃったように的として入ってるんじゃないかと思いますね。あの初代先ほど空間の余白と留白っていう話をなさっていて、それはどんな書の時でもどんなのをお書きになってもその間みたいなのを常に意識なさってるんですか。我々素人はなんか書を見るとやけに端っこの方に書いていて、この白っていうところを強調してんだなみたいな、こう悪い意味でこう裏読みをしたりしますけど、もっと自然にできてきたり、または意識してる。そうですね、表現っていう風になってしまうとそういったところを意図的にこう上げたりとか、文字の、外側内側の余白でいろいろあるんですけど、表現ってなってしまうと計算をしてそこに墨をこう置いていくっていうやり方になってくるんですけど、文字自体にその余白を意識しながらこう書き進める、手紙なんかはもうその人が出やすい、何も作為がなくこう進めていくので、あれなんかはこう例えば文字間行間がこう空いた時にその人の状況、忙しいんだなとか、ちょっと落ち着いてかけてるんだなとか、そういったのを読み取る上では、その予約っていうのがあるかもしれないです。
というテーマで、いただいてすごく迷ったんですが、この4文字にしました。1文字目 計算の K、2文字目白、3文字目当たる、4文字目黒で啓白、透黒と言います。白を計らい黒を当てる、さっき、先生方のお話を聞いて、まあ、事前に決めてきたんですけれどもとてもまたしっくりくる言葉というか、体験できる言葉をここで一つ自分も身につけることができたなと思っています。で、2人が書き始めたら、基本的にはこう即興でというか、古典音曲のモチーフをこう散りばめながら2人で、まあ、書いているところを見ながら即興でそれをフレーズを当てていくというような、演奏しながら演奏させていただきました。